学校でいつも何食ってる？牛丼とか食う？たまにな。食うんだ。学校もやっぱ食うんだ。食うことは食うよ。うん。まあご褒美。ご褒美として牛丼食うの？そうそう。おお。普段は何食べてんの？肉。肉。あじゃあ牛丼じゃないですか。いや、まあね、丼はいらないんだ。丼はお酒は好きですね。お酒も好き。うん。どんぐらい。私は普段は飲まないですね。一人とかで飲まないから。うん。うん、みんなで、ね。どうなんだろう。気がついたら一緒飲んでた時ありましたけどね。すげえ。一緒。うん。でもそれはもう最悪。ガクはすごい飲むからね。ガクすごいんでしょ。でもね、最近減ったんだよ。減ってどれぐらい？まあ、青森5、6本ぐらい。それ一人だよ、一人。6本っていうのがすごいよ。自分の血はワインでできてるんだっていう人いるじゃん。僕の血はね、ゆずポンだね。ゆずポン、ゆずポン失敗んだよ。米倉さんはね、バレエがお得意なんだよ。あー、聞いたことある。得意じゃない、もう。だって15年もやってたんでしょ。大昔ね。ちょっと習おうぜみんな。やだよ。いいよ。ガックンこういうの似合いそうだもん、ね、あー似合いそう。こういうのとかさ。ガックン今度コンサートでやればなんかなってやってんだよね。やってんだよもう。